こんにちは、速稼塾の久保です。億万長者合宿シリーズのね、この動画をどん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 続けていくとアクセスはどんどん減っていきます。でもね、いいんですよ。アクセスが取れれば取れるほどいいことには間違いないんですけども、何が当たるかわからないですからね。だから当てようと思って作り込んだ動画って案外当たらなかったりするんですけども、けどね、こうやっていっぱい撮っていけばどのジャンルがその時期にはヒットするのかってことが探れてくるんですよ。そしてたまたまヒットしたものが見つかったら、それの続編続編続編という形でね、作っていけばその時のアクセスとかチャンネル登録が急増できるという、こんな単純な仕組みですけども、動画っていうのは、 YouTube 動画っていうのは作った瞬間に当たらなくても、昨年とかね、3年前とかね、5年前に作ったのが急にグッといくことあるんですよね。その可能性に欠けているっていうところもありますし、あと動画っていうのはね、やっぱある程度数がないとわからないですよね。車で事故った動画とかね、故障した動画とかっていうのも、割とアクセス集めるのは昔から知られてるんですけども、何かを食べてみたとかね、日常生活動作の中で普通にあることを発信してみたら、それが共感を呼んだりとかするわけですよ。で、肝心なのが、自分がどんな問題解決をできるんですかっていうメッセージ、こういった動画もあると思いますけども、これもね、お金とか恋愛とか健康とか仕事、この4つにどれかにフォーカスしていれば、多くの方が抱えている問題に出会えるんじゃないかなと思うんですね。私の場合はね、暗号通貨ニュースとかね、いうのをシリーズでやっていったりとか、あとそうですね、この前だったらね、定額給付金とかありましたけども、どんなテーマで語っていくのかってことは、世の中の出来事に対して自分がどう思うのかってことなんですよね。今度はね、成果総合についていろいろと話を進めていこうかなと思ったりして、そのコーナーをね、新成果総合っていうコーナー、私政党までね作ろうかなと、政治団体まで作ろうかなと思ってるわけですけども、一つのやっぱりこう言うことから、こうなんていうのかな、ムーブメントを起こしていくってことに違いないかなと思いますし、去年を振り返ってみるとね、町内会長 YouTuber っていうね、私は町内で町内会長になったわけですけども、せっかく町内会長になったんだったら、町内会長を YouTube で語ったらどうなるかなと思ったら、これでも売り上げ上がるわけですよね。もはやですね、売り上げが上がらないジャンルを探そうが難しいというぐらいです。ちなみに町内会長 YouTuber っていうのは、町内会が抱えている問題をどのように解決していったかってことを話していくことが主であって、あとね、私の町内会長としての町内会運営がどのようになされているのかってことを動画で話すだけなんで、なんていうんですかね、動画で発信しようがしまいが、やってることとか言ってることなんですよ。だから一つの行動にものすごくね、レバレッジを効かしてるってことになると思います。車系の動画はね、結構再生数稼いでくれますね。で、アナリティクス見ても売り上げになってますし、これはなかなか面白いなと。で、多くの方が、持っている車と同型種、要するによくある車でもアクセス稼げるんですけども、希少車ですよね。希少車で動画上げてもそれはそれで稼げると、どっちも OK みたいな感じでございますんで、なかなか興味深いですね。ちなみにね、80年代の車っていうのはすごく高値をつけていて、シルビアとかね、あとレヴィンとかね、マーク2とか、二足三門で一時期出ていったものが、今は希少車ということで、状態のいい車、悪い車、いろいろあるんですけども、走行数にかかわらず、値段が上がってますね。YouTube やってると、こういうことにも気づけるから、なかなか面白いかなと思います。特にね、今ね、私ね、Z32、フェアレディ Z、 これね、憧れた車だったんで赤で探してみるんですけども、あんまり台数ないんですね。まだそんなに高いってことじゃないんですよ。2、300万で買えるんで、中には100万台もありますしね。まだまだなんとかなるなと思うんですけども、普通ですね、30年落ち40年落ちになると100万も値段つかないだろうなと思うものがやっぱ人気なんですよね。私みたいなのが買うんですよね、きっとね。というところでね、何が当たるか分かんないから、やってみろって話でしょうね。電気のコードですら1000円稼ぐみたいなね、なかなかないと思いますよ、本当。いってらっしゃい。